シャイロ・シェパードとは、アメリカ合衆国のニューヨーク州原産の発展途上、犬種である。一流の知性、大きく丈夫な体、優れた腰を備えた、ワーキングドッグ時代のジャーマン・シェパード・ドッグの姿を復元するために作出された。牧羊犬やペット、ドッグスポーツ等に適した犬種で、原産国を中心に近年徐々に知名度を上げているが、 主要な畜献団体に認められた犬種ではない。なお、オールド・ジャーマン、シェパード・ドッグは、本種の遠く遡った献種。キング・シェパード、アメリカン・アルセイシアンとは、犬種として類似したコンセプトを持つが、異なる品種である。1974年、ニューヨーク州に住む、繁殖家ティナエム・バーバーによって作出された。ドイツで生まれ育ったバーバーは、 原産国で作業犬として使われていた頃のジャーマンシェパードとアメリカで目にした。それとがあまりにもかけ離れた姿をしていたため失望しアメリカ中を探したが昔ながらの姿をとどめたジャーマンシェパードを発見することができなかった。当時のアメリカでは警察犬か商用に繁殖されるものが主だったため細身でサイズが小さい犬が多く また犬室も巨弱なものが多く見られるようになっていたことも一因であった。バーバーは自身の記憶に残る理想のジャーマンシェパードの姿を復元するため綿密な復元・作出計画を立て1962年に繁殖プロジェクトを開始した。厳選されたジャーマンシェパードたちを用いて数種の牧羊犬タイプの犬種を掛け合わせながら 遺伝病を減らす努力が続けられ、特に肘と腰の丈夫さ、安定した性質、サイズ、背中のラインの改良などが行われた。その後腰を強化する目的で、オーバーサイズのアラスカンマラミュートの地も導入され、シャイロ・シェパードが完成した。シャイロ・シェパードは、ペットとして優れた資質を持ち、非常に安定して知的かつ穏やか、忠実で勇敢である。 他の犬や子供に対しても寛容で、友好的だが、シェパードが本来持つ、家、家族の防衛の本能も根強く受け継がれており、見知らぬ人間や不審なものが家に近づくと激しく、吠えて、飼い主に知らせる。オビディエンス競技や、穏やかな性質を活かしたセラピー等の作業が適する。訓練性能は、ジャーマンシェパードと比較すると劣るが、補助、解除。 捜索救難、防衛競技、探知、水難救助等の仕事をこなしたり、牧羊やアジギティ、ドラフティングなどのドッグスポーツで優れた成績を収める個体も存在する。シャイロシェパード犬種本来の美点を最大限に活かすためには訓練は不可欠であり、多くのブリーダーや愛好会によって積極的に推奨されている。この犬種にとって、 角の攻撃性や過敏性、臆病さは重大な欠点であり、該当する性質を持つ犬は繁殖プログラムから除外される。体高は、オス71から76センチメートル、メス66から71センチメートルで、体重はオス54から65キログラム、メス45から54キログラム。大柄でがっしりとし、背が平らで腰が丈夫である。 対抗に対して動画長く、歩み様は、ジャーマンシェパードのような、素早さはないが、スムーズで、パワフルかつリズミカルである。耳は立ち耳で、尾は、ふさふさしたサーベル型のタレオである。瞳は、茶褐色で、さえて、知的な印象を与える。コートは、基本的にやや長めの中毛で、スムースコートタイプの血統も維持されている。毛色は、 様々な色調のセーブルが多く、ついでバイカラー、サドル、ブラック、クリーム、ホワイトなどがある。目の縁、鼻、唇は色素に富み、濃いほど良い。ブルーやレバー等希釈された毛色を持つもの、目の縁、鼻、唇の色素が薄いもの、長すぎる毛、薄毛、巻毛のもの、巻きを、立ちを、オーバーショット、アンダーショットの個体は認められない。量は多く、 トップコートは、数年、アンダーコートは年に2回程度の替え毛がある。週に数回のブラッシングが必要である。体格が大きく、毛量も多いため冷量な気候を好む。この犬種は、生後3年前後まで緩やかな成長が続く。体が完全に成熟するまでは、関節に、ストレスのかかる、激しい運動や跳躍を繰り返すようなドッグスポーツは、厳禁である。 成熟前の若犬の時期は特に自由運動を多く、取り入れることが推奨されており、このため庭のある家庭にしか子犬を譲らないブリーダーも、いる。性質、体の大きさ、性量、飼い毛量、運動の傾向、エネルギーレベルを踏まえると、マンションなどの集合住宅での飼育には適さない、犬種である。異縁点、小腸内細菌異常増殖、水害分泌不全、 遺伝的な股関節形成不全、肘関節形成不全等が特に懸念される。成長期に、反骨炎を経験する個体も、比較的多い。平均寿命は9年14年。デズモンド・モリスの研修辞典、デズモンド・モリス著書、福山秀也、大き卓薬性分動振興者、2007年バーバー、タイナム、シロシェパード・ブリード・スタンダード・ジェナティック。 ダイバーシティーテスティングフォーイッサシロシェパーズユーシデイビスベタリナリージェネティクスラボラトリーイッシュドックインクイッシュドックドッグスワットワークありがとうございます